服がうち来て1週間も経たないうち、1週間になりました。シャンプーしました。フケだらけやったからおとなしかった。ベランダ掃除したけど、やっぱりベランダ真っ黒やから、ここで日向ばっか。服どうでした？シャンプーの感想だそうです。